宮崎県南郷にある水島。ここはグレやイシダイといった磯物の魚影が濃く、しかも大型が釣れることで知られる夢のあるポイント。さあ、しゃ。前回そんな磯で狙ったのは磯釣り師の憧れ、オナガグレ。うわ、熱い。うわ、もうあんまり出したらあかんって、ほんま気持ちで負けるなよ。でかっ。うわ、浮いたらいきます。無理にはいかないです。オナガっす。よっしゃ、こっち来い。頭向けてくれ。よっしゃよっしゃよし、やったー。おー、すごいですね。55はありますね。太い。今回も前回に引き続き、さらなる大物オナガグレを狙う。釣り人は島のインストラクター平和拓也。父親の影響で幼少の頃より釣りに親しみ、30歳でプロアングラーに。そんな平和の戦歴といえば、ジャパンカップグレ優勝2回、準優勝1回、日本を代表するグレ釣りの名手だ。早朝の港に平尾の姿があった。で、昨日より東の風が強くなる予報になっちゃってるんで、ちょっと残念なんですけど、もしかしたらもうやれて昼までじゃないかっていう話を今船長されてたんで、まあでも短時間でもね、釣りできればまず嬉しいのと、で本当に短時間でもやっぱり夢を追いかけられる時間があればね、もっともっとすごい魚がいる場所ではあるので、もうチャンスがある限りオナガ追いたいですよね。と、これサイズは？しゃあ。宮崎県南郷水島の磯密着第2弾、平和拓也が大型オナガグレに挑む。おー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 、こっち向いてきた。ようこそ大人釣りクラブへ。この番組はもっと自然へ、もっと人へ、地球とともに、シマノの提供でお送りいたします。磯の上物深瀬釣り師が一度は夢見る魚、それが大型オナガグレ。オナガの力強い引きを味わうため、この日も水島に向かった。しかしやはりうねりが大きい。竿を出せるポイントも限られている。そんな中、平和が上がることになったのは三瀬というポイント。一斉に磯に上がる。水島にだってみんなで上がれたんで、それは良かったですね。まあ船長の判断なんで僕らはどうしようもないんですけど、まだしっかりうねりあるんで、ちょっと気をつけながら、海見ながらですけど、まあみんな慣れた人が多いんで大丈夫かなと思いますけどね。ただちょっとワクワクしますよね。実は昨年、平和はこのポイントで58センチの大型オナガグレを釣り上げている。期待が高まる中、早速準備に入る。まずは巻き餌作りから。今回は生のオキアミにボイルしたオキアミと配合餌を混ぜたもの。いつものようにオキアミを潰さない粗めの巻き餌に仕上げた。続いてタックルを作る。どんな選択をしたのだろう。 1.5 のセンターウンド、ね、1.5 を対オナガ用の調子なんで、 1.5 って言っても通常のグレザオと呼ばれるやつよりはパワーはある 1.5 ですよね。で、道糸3号で、ハリスも3号で直結です。直結の中に浮きを今0+だ、0より若干だけ、まあ、G5 ぐらいのイメージですかね、浮力があるものをハリスの中に入れて、で絞り玉も浮き止めもハリスにつけて、でちゃんと浮き止め、浮き下の頂点決めながらゴム管で止めて、で重りなしで
で針が今グレバリの8です。8から行きます。さあどこまで魚が出てくれるかですね。今日はとりあえず釣りはできるので、波が上がってくる予報なんでね、どこまでやれるか。チョウチョウが多いですね。まだ沖の潮もゆっくりなんで、今は満潮いっぱいからこれから下げていく感じですかね。いよいよ釣り開始。平和は三瀬の船着き場付近で竿を出すことにした。しっかりと浮き周辺に巻き餌を打つ。そろそろ魚影が確認できてもいいのだが、あ、おった、おった。順番に今から出てくるんでしょうね。これ今のはお腹でしたね。40ぐらいの、なんとかいい魚と出会いたいな。うわお、出てきた。当たれ当たれ。うわ、動いてるな。あー、ちゃんと見極めてる。素晴らしい能力。いるよ、いる。50近いのがいる。お腹、針のついた餌だけかわしてますね。ちょっと泉とお腹がこう入り混じりながら巻き餌に食い上がってますけど、それでも針についた餌だけかわしてます。食べないように細心の注意を払ってんちゃうかな。水島のオナガグレは非常に賢いと言われている。針のついた刺し餌を見極め食わない。今日は手強いぞこれ。しばらくちょっと難しそう。完全に無視されてる。巻き餌を打って仕掛けを投入。さらに間髪を入れず、今度はピンポイントで浮き周辺に巻き餌を打ち込んでいく。仕掛けが馴染んだ。ここで浮きに変化が。ちょ、よっしゃ、いった。浮きが海中へと消し込まれた。外れたんか、切れたんか。切られた。一瞬だけ溺れたんですね、俺がね。いやー、よかった。これは痛いバラシ。手応えから両系のオナガグレだったようだ。魚の動きが結構バラバラで、で数が少なかったりで、まあ進みとかが多かったりで、ちょっと小型のグレが多かったりで、浮いてきたと思ったらすぐ消えたりと思ったら、すごい浅くいっぱい浮いてきて、だからちょっと僕が合わせきれないっていう、まあもちろん難しいんですけど、ちょっと僕がうまく合わせきれてないなっていうところがありますよね。今度は先手を取られないように浮きに集中する。上がってこい、上がってきてくれ。同じ失敗は繰り返さない。それが平和拓也だ。また最新の注意を払ってるんだ。よっしゃ、一気に竿先が海中へと引き込まれる。力強い引き。出せんぞ。出してやられるなら勝負や。おりゃ、よっしゃ、耐えた。強い。
はい。やば、手前来た。お前強っ。うわ、浮いてきた。色が違うぞ。イスズミのでっかいやつですねこれ。わあ、でもねこの魚かけるのも難しいので、魚をかけて取ることでまたちょっとずつね、分かることがあるんで。おーし、ナイスファイト。おいおいで、うわーし、強っ。こう見極めて食べてるはずのね、でかいイスミですけど、それヒットに持ち込めるってことはうまくやれてるってことなんで、はいしょ。でかいですよね、ほら、うわ。当たりが猛烈だったんでね、ちょっと斜めに浮きが走りすぎかなとは思ったんですけど、まあでも完全にいけると思って食ってるんで、あの食い方することはね、躊躇なくやから、うまく流した一投やったんでしょうね。ああ、ナイスファイト。ほら、早なってきた。これ一気に潮が動き出したぞ。潮の微妙な変化を捉えた平は早速足元に小魚を止めるための巻き餌を打つ。いきます。続いて右手前方に出た潮目を目標に仕掛けを投入。今度は浮き周辺に巻き餌を打ち込んでいく。潮に仕掛けと巻き餌を乗せて同調させる。そろそろ魚が浮いてくるはずだが、それそれ当たれ、おるおるおる、ドン。今のかけた感じやね、今ね。これは可愛いな、グレーですね、可愛いグレー。やっぱり中にいますね、一緒にね。これ抜きます。ほい、おいで。うわぁ、はははは、口太ぶれですね。ほら、もう上顎に刺さってますよね。掛け合わせしてるんで、グレーです。だこの子もやっぱ一緒に、イスミとオナガと一緒に混じっていますね。この日初めてグレーを釣り上げた。でもああいうこう、今はそこもそうですけど、ああいうふわっとできた潮目とかはやっぱり一投でもチャンスは一瞬だけ広がるんでね、ああいうのはね。ああいうとこちょっと今逆で、風が逆でやりづらいですけど、魚は絶対出るはずなんでね。うわ、でっかい炭やな、あれ真っ黒や。さあどうだ。うわ、でかっ。イスミの方が派手に動いてますね、ブワーって。だからさっきみたいな横に足の当たりが出たんですね。すごい、やる気満々になってる。完全無視や、入り乱れて。本当にすごい釣り場やな。もう一度潮目付近に仕掛けを投入し、すぐに巻き餌を打つ。トップ。今度こそオナガグレなのか。宮崎県日南市南郷の沖にある水島の磯から大型オナガグレを狙う。日本最高峰のオナガ場とも謳われる水島に毎年足しげく通う平は、水島での大型オナガグレ釣りの魅力を聞いてみた。
魚釣りが好きな人であればこの場所に立ったとしたら僕と同じ目線で今見たら本当にワクワクすると思いますよ、はい、明らかにそのドキドキさせてくれる魚が僕の目に映るっていう場所なのでそれはやっぱり別格 でやっぱ今日も含めてここに通われてる皆さんも絶対そうですからね、あの難しいのは分かってるけどやっぱりでもでかいのは見えてるしでかけたこともあるでしょうし釣ったこともある人もいるでしょうからやっぱりそこに挑み続けてるっていう、だ釣り人のレベルも上がっていくでしょうけどここの魚のレベルも上がっていってるんで、だからあの僕もひっくるめてあのレベル上げに貢献しながらなんとか一匹でいいんで今日もお腹に出会いたいんですけどね、はい、打ち返して浮きに集中しているとトップ、今度こそオナガグレか、これグレっぽいね、プチウトかな、これでちょっと浅い棚を一旦見切って、それでも浅いんですけど一拾よりちょっと深めに釣ったら当たりましたけど、口太ですね、ぽっちゃりしてます、ぽっちゃりさんちょっとね難しいんですよね、オナガをこう狙ってるんですけどオナガグレをねちょっとうまくやれないんで数もちょっと少ないんですけどね、まあこうやってグレが釣れてくれるのはね、まあ、何よりこれも楽しいんでね、はい、いい形ですよね。平はここで仕掛けを変更するようだ、いろいろやってるんですけどね、朝からねこう魚は一応浮いてくれるんですけどね、多分でかい炭が最初に出てきてでその下から周辺に口太グレが数いて、まあもちろん泉のちっちゃい子もいるんですけどその中にたまにこうお腹がこう出てくるような状態なんですよね、で浅い棚できっちり管理したりさっきまでちょっと長めに取ってこうむしろもう飲まれてもいいわみたいな釣りをしてたんですけどやっぱりそれでも当たってこないんでもう一度上を釣ろうと思って当たり浮きをつけてねちょっとハリスの中に入れてこれを浮き下もう10センチ刻みで動かしながら浮いてくる個体にやっぱり的を絞ってちょっと狙っていこうかなと思います。視覚化できるんでですねハリスがこう動いてるぐらいじゃわからないんですけど浮きまで出ないあたり出る前に離してしまうような魚たちでもやっぱり近くにこう浮きとか当たり浮きとかつけるとピッていう動きがね出やすくなるんでもうそのためにつける感じですね、まあ、これもすぐ変えるかもしれないですけどねもうどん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 変えながら、あー今のお腹巻きが広がるな、これ広がる、チョン来てくれ、チョン、当たり浮きに少しでも変化があれば即合わせを入れるため浮きに集中する、いや、グレア、触れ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 、チャンスチャンス、いける、巻き餌効果で無数の魚が寄ってきた、しかし当たり浮きを尻尾で弾きこちらの作戦を見透かしているかのよう、水島のオナガは賢いと言われるゆえんだ、難易度高い、しかしこちらも諦めるわけにはいかない、根気よく仕掛けを投入し巻き餌を打ち続ける、水島のオナガグレとの我慢比べ、よっしゃ、力強い当たりを捉えた、今度こそオナガグレか、中型の口太、口太グレ
おいで。はい。ナイス。よし。お腹より若干だけ警戒心が薄いんで、こう何度も何度もやってると口太のヒット率がちょっと上がるんですよね、多分ね。今日そんな感じですもんね。魚にストレスを与えないようにリリース。元気元気元気いっぱいや。まだまだ大きくなるぞ。風が強くなってきた。そろそろ終了の合図が来ても良さそうだが、当たり浮き周辺に大きな魚影が。ほら魚すっごい。これこれ見て。おいと、これサイズは。しゃあ、今までにない力強い当たりを捉えた。うわ、そっちが。おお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 、こっち向いてきた。お、グレじゃないか、これ。この引きは。おい、かなりの締め込みだが。おっしゃ。おほほ。わあ、いいサイズ。いきます。おいで。おっしゃ、今日一番大きいサイズですかね、これね。ほい。おお。おお、いいサイズ。きっちりいいとこにかかってますね。口ぶどうですね。ほら、立派なサイズですよ。おお。みんな一緒に巻きね、巻き餌に対してこう上がってきて、その中に墨がいたり、いいおなかがいたり、口ぶどうがいたりするんですね。その中でもこう大きい方ですよね。本命のオナガグレではなかったが、あの手この手で仕掛けを変え、ついに釣り上げた45センチ両径の口太グレだ。ここで風が出てきたので、安全を考慮して終了とした。今回の釣行では、初日に釣り上げた55センチのオナガグレが最高サイズとなった。さあ、釣った魚を美味しくいただこう。特別にさばいてもらうのは、アジココロ四つ葉。今回お世話になった海遊丸の船長の後輩で、店主も大の釣り好きとあって、釣り人が集う人気のお店だ。果たして55センチのオナガグレの味はいかがなものか。豪華ですよね、これ。自分で釣った魚とはいえ、これ豪華ですよね。バーチョ先に2日間めっぱい海で楽しませていただきました。十分楽しいのに、さらに美味しいビールからいきたいと思います。いただきます。あ、美味しい。最高、最高です。あの、追いかけ続けたオナガグレがですね、わあ、すごいですね。こんなに薄く、わさびなしで。いただきます。うん、甘い、美味しい。何匹も何匹も食べてきた魚ですけど、美味しいですよね。うまいから人気あるんですよ。引くから人気あるんですよ。で、難しいから人気あるんですよね。梅雨前の5月なので、水温が上がってきながらで、魚の活性がこういろいろ変わったりしながらの時期なんですけど、やっぱりでも釣りオナガグレ狙うっていう時期にしてはやっぱりいい時期なので、でもやっぱり難攻不落なのでね、あの、姿あるけどかけられないとか、そもそも見えなくなったりとか、違う魚がいっぱいいたりとか、まあ、全部ひっくるめて楽しい2日間でしたね。いい魚手に入れて満足なんですけど、
ただね、もっとでかいのいますから、この目で見てるんで、ずっとチャレンジしたい場所ですよね。水島の夢はまだまだ終わらない。ひとまず同じ磯に上がった仲間たちと喜びを分かち合おう。また来ますんで。というわけで乾杯。今回のタックルはこちら。皆さんも宮崎県南郷水島で強い引きが味わえるオナガグレ釣りを楽しんではいかがだろうか。この番組はもっと自然へ、もっと人へ、地球と共に島野の提供でお送りいたしました。